テクラノデジョンです。今回はナビ VS ジャーレゼンズというクランですね。韓国のクランだったかなと思います。今日ちょっとね、メンバー変わってまして、シンセが休みで、最近代打とかでたまに入ってるジーマが入ってるっていう形ですね。早速やっていきましょう。はい、というわけで早速やっていきましょう。対戦相手から、エアスイオリライトニングプラスのリターンプラスの花火。かな？おもろいことしてますね。音下げますね。まずはライトニング上の方を削りつつ、まあ、ほぼほぼ、十字面でドラゴンを展開してくることになると思うんですが、この区域どこまで見ていくかですね。ウォールブレーカーとか特に持ってきてない。まあ、なので、ヒーラーも3体なんでね、そろそろ回収してあげないと HP がやばいよ。いいタイミングなんだけど、出た先でだいぶ HP がやばいことになりそうですね。逆サイドベビドラ展開しつつ、バルーンドラゴン当てて安い、じゃねえや、ウィズと折れたぐらいで対空砲にロケバル、レッツゴー。もうドラゴンでタゲ取るタイプ。ロケバルは発進しない。タウン前からロケバルとかやる？差し込む横から。そういうわけでもない。ロケバル突撃艦花火を別角度でやる可能性までちょっと考えたんですが、このロケバルどうやって使うんですかね。さあ、ドームかけつつ、花火の方は届きたいところまでは届いてきましたが、クイーンの方は落ちましたね。さあ、花火の方を解放しまして、タウンホールプラスマルチ IT、モノリスあたりもターゲットですね。で、気づいたら対地クロスも折れてるといいなという願望であるんですが、真下にあることに気づいた頃にはタウントルネで巻き込まれていきました。これ、どうですかね。ヒーラー3体っていうところでだいぶ、枠数をね、節約した分ドラゴンの数は増えてるんですが、その分、クイヒーの方がね、負担ちょっと重くなっちゃったんで、クイヒー落ちちゃいましたね。キングでサポートしてクイヒーが生きてればこっち流していって、みたいなプランだったと思うんですが、ここは、キングロイちゃん逆サイド展開を選択して、ウォーデンとかもね、ライフオーラを活かすような使い方ですかね。ウォーデンすごい HP で残ってるね。さあ、ここで落ちていきつつ、ブーメラン。ロケバルは特に用途はなかったのかな。なんか、ピンポイントで降りたいようなところは特になくって感じかな。ライダーがただちょっと強いですね、これ。フィストでゴリ押して、時間ゲーか。内側の対地クロスこれライダー折ってくれるからね。ジャイウィズで大砲切りつつ、ロケバル対、そうだよね。ジャイウィズで大砲切りつつ、ロケバル対空砲へって感じで、ドラゴンライダーを延命できれば、一応火力だけなら、落とすことができて、ロケバル対空砲。対空砲を折ることができる。すごい。あの状況から、我慢してたロケバルがここで、キングで押せるかなってぐらいなんですが、ちょっと時間の方が足りなそうですかね。せっかくインビジブルもね、残ってるんですけども、時間が間に合わず 95%。欲しいアタックでしたね。さあ、ガク、ライドラ、クローンは多分バルーンだと思いますね。3時の方、違うわ。9時の方がっつりサイドカット、スニゴブで、12時の方も軽くサイドカット。これは初手ライドラ12時とか使うのかな？使わないのかな？もう面で、あんまり額のライドラって、そういうサージカルライドラ的な使い方しないで一気に行くことが多いんですけど、今回もそうですね。もう一気にいろいろ全部ぶん投げて、一気のトーム。で、クローンは外側にかけて、マルチ IT とかクロスボウをケアするような打ち方をしていきましたが、どうでしょう。マルチまでは、伸びず。せっかくクローン使ったんですけどね。なんかライトラのチェインと、同時落ちしました。さあ、内側入って、ここフリーズ、レイジ。モノリスが手届いてますね。で、下側からキングクイーン展開して、モノリスにフリーズ。さあ、いいチェインがライドラ入っていく。さあ、モノリスターゲットしたライドラ。ここはホーミングとかがなさそうなので、フリーズ打っていきました。何発撃てるか。さあ、ロイヤルチャンピオン追加いいですね。これ、ライドラだけで落とせないと判断して、すかさずのサポート。いいタイミングだったので、降り切ることができました。今のタイミングで投げなきゃね、今、被弾相当食らってましたね、これ。クイーンの方が、これ、ロイちゃんぶつかっちゃうんで、ポイズン置いて、どうにかするしかないかな。
呪文がないんで。しかも最悪だな、そのトルネ。ロイちゃんからはクイーンが撃てないトルネード。絶妙すぎる。神トルネだな、これ防衛。クイーンがクイーンヒットしつつ、マルチの方は触ることができました。あとはクロークとこのフィストのバーバリアンとベビドラが手元にあるという状況で回りきれるかどうかという形。うん。押せそうですね。ヒーローパートがね、そんなに火力高くなかったところと、ライドラの方もね、呪文のサポートっていうのが非常に大事なんですけど、状況判断がめちゃめちゃ早いですね。さあ、相手のキングも残ってるんですが、フロスティがね、衰弱能力つけれるってことで、あとターゲットも軽く、クイーンの前にターゲット引き受けてくれるので、クロークを奥で使うことができそうかな。選択肢の一つとして、なんか12時ライドラとか割いてもいいのかなと軽く思ってたところなんですが、施設結構固まってたからね。さあ、クロークここまで温存して持ってこれたので、クローク圏内入りましたね。ナイス全開。もうなんかライドラも手慣れたもんですね。普通に全開取れるようになってきた。さあ、クイラバのアイスラバハウンド型、シューターセットになりそうなぐらいババアちゃん持ってきてるねって感じですが、お。赤バクが結構バルーンを落とす。それタウントツなの？ストヤンキーじゃん。ぶっ飛ばしていく。上振れ引いてトラップなしと。いやー、リスキーですね。リスク上等。クイーンの方も、すごい HP になるまでヒーラー出さなかったですね。ガーゴイルで削れるようになりましたね、上側。これは美味しいカットができそうです。さあ、ウォールブレーカー入れつつ、巨爆の解除ができました。その凸投げてくると思わないとね、逆に防衛側も置けないレベルのヤンキー凸だったんで。ここ狙うっていう。さあ、レイジ置きつつ。クイーンと当たるところなんでフリーズ構えながらになってるかなというところですが、フリーズ構えて落ちつつ、赤バク1個見えたんで、ホーミングチェック一発通してもいいかな。せっかくマルチ、バルーンターゲットしてくれるタイミングなんでね。次の第1クロスの時に打つのかな、じゃあ。打つとレイジターが解除する。そうね、赤バクめっちゃあると思う、そこ、ほんと。さっき2個見えたとはいえ。あいつラバ出てきた。レイジタワーに乗ったクロスボウのターゲットをキングで拾ってるので、これいいっすね。クイーンへの負担が少なくなりつつ。リクスケテスラの方も、キングの方のルートを邪魔するのに効果ありますが、クロスボウの方まで逆に折られていく。クイヒーからするといい盾になってくれてますね。アイスラバハウンドの方も、ここで勝利が終わりまして、ラバルパートスタート反対9時の方からスタートしていきます。そのうち、ウォールブレーカーとかもね、適当に、いい角度で投げ込んでいきましたが、右も開くかな、それ。いいウォールブレーカー。エイストからのトーム一気に9時パート進めていきます。ストライカーも投げたんですが、さすがに遠すぎますね。手元にちゃんと残してるので、残りの2体をね、いいタイミングで差し込むことができればって感じ。レイジ落ちつつ、フリーズ置いて、そうなると、ロイヤルチャンピオンにインビジブルを構える形かな。すごくいい流れ。突撃艦さえ通っちゃえばいいルートですね。ストライカーの方もロイヤルチャンピオンしっかり折ることができまして、クイーンはクローク使ってあり、ロイヤルチャンピオンブーメラン、ガーサスと。いい全開ですね。非常にいいルート作りだったかなと思います。ちょっと気合の入った突撃艦でしたね。さあ、クラウス、5、クエイコ3。分割でもらったんだ、それ。からの、ちょっとよくわかんないんで、リプレイ見ましょうか。なんかいろいろ入ってますね。大元のところはラバルなんですけど、スーサイドでもいろいろやりそうだし、ドラゴンライダーとかも採用してますね。シューターのためのこの辺、まずはカットが入ってる感じかな。上側、対地クロスマルチ IT、レイジタワーのところをクロスボウ打っ
ってきました。さあ、アーチャー使って迫撃砲のターゲットを拾っていきます。ジャイクイーン12時展開。迫撃砲のターゲットはしっかり3体、追加の1体ということで、いい流れですね。さあ、ゴーレムしっかりタイミング完璧。ゴーレムがターゲットを取ってくれつつ、タウンホールの方を、なるほど、クエイクで起こしていく。うんまいな、これ。ヒーローパートもシューターパートも相当強いですね、これ。さあ、テストウォールブレーカー。これ、通常ウォールブレーカーで穴開け狙ってんのか、そもそも。さあ、来ましたね。しっかり向かうのを確認してから、ウォールブレーカー差し込んで、援軍と当たるところも、これ、キングが盾となりつつ、ウォールブレーカー開いてくれた。キャバクでちょっと怖かったね。さあ、ロイヤルチャンピオンを、ちょっとこの、多分、これは出し忘れたガーゴイルっぽいけど、さあ、ストライカーとスケルトンの呪文を使って、イーグルパートも飛ばしていきます。相当強いね、これ。下からアイスラバハウンドつけつつ、トーム打ちたくないから多分アイスラバ採用してるのかなと思いますね。イーグル砲がクイーンターゲットしちゃったんで、ここは落ちてしまいました。さあ、ここでトームですね。内側のマルチ IT までケアしたいので、初手をトーム打ちたくないと。トーム打たない代わりにアイスラバハウンドのフリーズを利用しようというプランだと思います。まあ、結果的にそれができてますね。さあ、ドラゴンライダー一応出したは出したんですけど、お釣りみたいなもんですね。余裕すぎる。さあ、ロイヤルチャンピオンもしっかりイーグル砲区画を突破しつつ、フリーズバルーン残っていってと。非常にテクニカルかつ、配置に刺さった全開かなと思います。久しぶりになんかクラウスらしいアタック見ましたね。なんか最近だとライドラとかも多かったんで、クラウスらしいアタックだなっていう形。まあ対策はしづらいでしょうね、こういうのは。ナイス全開。シナブロいるんだけど、めちゃくちゃ熱いな。スーパーバーバリアンリターン型食い火ですね。シナブロわかるかなみんな。初代バタングのメンバーっすね。一番最初のタウンホール12の時の世界大会の時のバタングのメンバーっすね。なんかね、まああんま言わない方がいいか。なんかあんま仲良くなくなって脱退したっていう話聞いたんだけど。まあ深くは知らないからね。ただタウンホールまで見る感じかな。なんかクラクラやめるとかなんかそういう。まあ狙いとしてはタウンホールを狙った食い火だったんですが、うまくいかずという形でここからリカバリーをしていくような流れですかね。まあ、マルチ IT 区画入れつつ、まあ、ウォールブレーカー、ダイクとか開けることができれば一応タウンホールも打てるようなリカバリーにはなるんですが、そうなるんだったらリターンの呪文いらねえよって感じですよね。食い火どこまで見るかな。黒く打ってからの回収。ちょっと辛いね、これは。嫌なスタートになってしまいました。相当苦しいかな、こうなっちゃうと。イメージ的には多分12時のこの食い火ルートは多分想定通りなんで、まあ、タウンホール取って、上食い火やって流れた方、キングドリル、ロイちゃん、ウォーデン、一気にレッツゴーかな。なるほど。突撃化に切り替わったんで、これタウンホール投げそうですかね。食い火ルート自体は結構強そうな雰囲気はあるんですけど、ここからまたレイジターンも乗ってくるところだし、まあ、ラストレイジなんですよね。一応ジャンプ持ってきちゃってはいるので、まあ、ルート崩れたのがやっぱ一番でかいかな。V ヒーの方は落ちていき、そうか、クロークも打っちゃったからね。さあ、タウントツをかけつつ、一気のトームを合わせていく流れ。ジャンプをきつつ、キングの方にトームかからなかったのもちょっと痛いですね。さあ、追加のバルーンとスーパーバーバリアン。トルネードが出ます。さあ、アイスラバハウンドの処理も入るんですけど、このフリーズも強いですね。
外周反対サイド一気に削り入れてますが、タウンホールはなんとか落とすことができた。結構際どかったっすよ、今の。ちょっとクイヒーがね、タウンホール取れたバージョンもちょっと見てみたかった感じはあるな。久しぶりになんか懐かしいメンバーのアタック見ると、ちょっと興奮するね。ジーマー、インドラスケルトン。まあ、久しぶりに懐かしいメンバーといえばね、今日、今撮影してる当日なんですけど、スタドラと飲みに行ってきましたね。なんか急に誘われて。スタドラと、あと森尾さんね、ナビにいた、今 GS でスタドラモンジュといるんですけど、あともう一人ちょっと、名前公表してない人と、4人でね、遊びに行ってきた。遊びっていうか、なんか軽く飲みに行った感じなんですけど、飲みというか、軽く遊んできたんですけど、懐かしかったですね。さあ、トツビズか。トツビズのインドラ。反射利用してクロスボウとかも綺麗に折るとルート整備できるよね、みたいなイメージもあったと思うんですが、タウンホールをまとめて打ってくれなかったっすね。4人が全員でタウンホール打つことができれば、そのチェインとかでね、第1クロスには大ダメージ入ったと思うんですけど、なんか外周部とかね、関係ないところも入っちゃったんで、余力が出なかったっすね。スケルトン期待それ間に合わなそう。こうなるから言ったんですけど、フリーズリカバリーかけるしかないですね、これは。キングも流しつつ、スケルトンの呪文がね、ここからはクイーンは戻って内側入っていく。そんなに影響ないかな。援軍は細かそう。クイーンの方黒くって、何かと押し間違えてないといいけど。援軍の方はポイズンがないので、ここの処理めんどくさいですね。クイーンの方は黒く使って伸びたので、アイスゴーレムが入ってくる。割と絶望的な展開かな。今日のはね、シンセの代わりに入ってくれてる形ですね。バドジンガーでね、プレイしてる選手ですね。ETX バドジンガーという。珍しくシンセが休みってところなんで、リアルの都合だとは思うんですけど、さすがにメンバー変更とか、このタイミングで、特にメンバー選ばず変えるってことはないと思うんでね。シンプルな欠席なのかなって感じです。ただちょっと破壊率も厳しいですね。70% ぐらい。67から8までいって、イーグル砲が潰れたんで、ちょっとアーチャー倍速しましょうか。69から70までいけるかな。さあ、くしゃみをしてる間に 70% です。さあ、クイヒーホグ突撃艦セットに切り替わりました。ボールブレーカーないんで結構ユニットの枠数が多いっすね。ほら最初の人の突撃艦とかこういうレベルだからね。トラップあったらこうなるからね。なんかただ、でもその上でちょっと、レイジーエティが少し、どうなんだ？なりそうな予感した。その上で折れそうだなって思ったわ。でもタウンホールだとこうはいかんからね。今のはモノリスだし結構条件整ってたんで、今のトラップのはまり方でもなんとかなんかね、いけたんだけど、最初のタウンホールへの突撃艦だとこうはならんからね。本当は皆さんは気をつけてほしいところです。キングにサポートストライカー入れてあげてロイヤルチャンピオン処理しつつ、バルキーも一緒に入れていくことでリクスケケアみたいなイメージだと思うんですけど、入ってくれるかな？入んないんじゃない？そうっすよね。バルキーやっぱそれだね。なんか防衛ラバハウンド縛りしてる。アイスラバ縛りしてるね。ただこれいい食い火ですね。下の方もアーチャー回収入れつつ。ホグパート始めるならもうそろそろ行かないと。ウィザードサポート。ガーゴイル持ってきてないのか。いつも言うけどガーゴイルは使わなそうでも持ってきた方がいい。さあ、ホグパートスタートしてきました。12時のアーチャータワーら辺もちょっとそうだね。こうしてカットユニット作りたいところ。フリーズかけつつ、そうなるとトームちょっと温存したいのかな。クイーンもやばいよ、それ。
じゃあ、クローク打ったけどもだけど、気合の食い火延命。これ大事。これできないと多分このプランは成り立たない。上の方も気合で乗り切るしかないんですけど、フリーズは対地クロスに打ちましたね。どうなんだその判断。スケルトンの呪文はまあ3時に置くしかないんだけど、ちょっと早いかな、打つにしても。食い火の方はヒーラーが行かれたので落ちましたね。スーパーホグもなんか残ってるというところ。ちょっとスケルトンやっぱ早かったかな。ストライカー届いたけど、この展開でスケルトン欲しいんすよね。まあ、気持ち先走ってスケルトンとかね、フリーズとか打っちゃう気持ちはめっちゃわかるんだけど。これもなんかちょっとした差で前回まで行ったりしてもおかしくないぐらいなのかな。ただ若干時間の方が際どいんで、超要領よくこなさないといけないのは条件ですが。89% ですね。さあ、カズマくん、ライドラ。なんか、さっきシナブロが攻めてた配置と全く同じではっていう疑惑があるんですけど。コウモリからのバルーン使って対空砲ら辺をね、削りに行くような感じですかね。この前 1v1 のね、リュウタくんとガクの対戦でも、こんなような振りからリュウタくんがライドラッシュ全開取ってましたね。さあ、初手突撃艦、これはトラップめっちゃ出てきたんですけど、バルーンでゴリ寄せるか。怪しい。ちょっとフリーズじゃ足りなかったっすね。シンプルにきつい。ここフリーズ一発で落とせればね、めっちゃでかいからね。結構落とせることもでかい、多いね、パターンなんですけど。しっかりね、相手の方が赤バクとかも絡めておいてたので、バルーンが一気に潰れていきましたね。これダウンホールまでフリーズかけ続けなきゃいけないのしんどいですよ。最悪だな、それ。キングスケルトンに釣られてちょっとライドラが動きつつ。おおえっぐい今の。パンホール越しにモノリスのところまでとんでもないライトニングが入りました。下からクイーン展開してます。いや、ライドラ伸びすぎでしょ。これむしろ逸れたことで、アドバンテージが取れているまさか。タウンホールが取れなかったことにより逆にみたいな。まあ、ロイちゃんイーグル砲刺す形になりそうか、それとも終点に設定するかですが、呪文結構あるね、まだ。対地クロスのタゲを取りたいキング展開。次のイーグル砲もクイーンではなくキングに入れたいイメージですね。イーグル砲の方このままクイーンで落とすようなサイドカットにして、ここはクロークから入る。フリーズもあるんですけどね、ここは先にクロークの判断です。個人的には最初フリーズでここでクロークが結構僕の好みですかね。ロイヤルチャンピオンも残ってるんでね。これいけるんか。流れ相当しんどそうでしたけどね。すげえな。リカバリーで持ってきましたね、これ。リカバリ対空砲ぶっ飛ばして、もう施設がもう4個になってるので、ブーメラン打ち放題。呪文もなんか3枠残っちゃいました。ライドラ強っ。ライドラだったり、ヒーローの使い方だったりっていうところ、なんかそういうとことか、まあ基礎的な部分ですね。まあどんな戦術にも通じる、そういうところがやっぱ、レベル高いっすね。今の持ってっちゃうんだ。30シューター置きつつのクイヒーホグ。もう普通にライドラでどんどん全開取るような形になってきましたね。まあ、アーチャータワー壊れるぐらいで、テスラチェックホグ投げたいかな。ここ投げないならもう気合で、テスラチェックなしでいくんですね、3時は。12時キングからウォールブレーカータウン前というところ。ちょっとヒーラーの方がクロスボウ
から撃たれているので、嫌ですね。しかもレイジも入って。イエティ使ってこれ多分クロスボウの竹を取りたいと思うんですが、ヒーラーがどんどん落ちていく。氷爆も入ってクローク発動。ヒーラーはこれ1体かな。レイジも乗っけて次もフリーズかな。かけなくても落とせそうなところでしたね。ただ相当辛くなってしまった。ルーターの燃焼大臣明治も途中で終わってしまいました。さあ、援軍ポイズン処理したいんですけど、ちょっとポイズン外れてるかな、ストライカーは。さあ、上からホグラッシュスタートです。まあ、割と絶望的な展開っすかね。さあ、外周部にも通常ホグを差し込みつつ、フリーズ一発打ち込んで、これでもね、やっぱ、スーパーホグ、レイジトームするだけで相当数伸びるのはね、やっぱこのユニットの強いところですね。9時回収も早めに入れたいですね。イーグルも残ってるんで。ストライカー、この角度からロイヤルチャンピオンを目指すような形。結構伸びるな、これでも。これワンチャンありかけてんのがすげえわ。やっぱスーパーホグの強さね。これ、伸びすぎでしょ。ロイヤルチャンピオンまだ能力残って、フリーズも残ってる。回収ウィザード金庫に投げ込んだんですが、ここはロイヤルチャンピオンに見つかっていって、ウォールブレーカー。サイクホールドでブーメラン打ちたいかな。フリーズ、フリーズ、フリーズ、フリーズ。こっち打つんだ。ここからブーメラン。いやー、これ時間切れになるのえぐいな。96%。ラストアタック星3、61天才。天才どこ打つんすかね、これ。シューターだ。シューター生かすためのライトニングとかもあるのかな。クロスボウとレイジタワーですね。まあ一見ラバルからするとね、そんなに影響力のなさそうなところ天才打っていきました。ジャイビズサイドカットキングにキングを当てていく。いいフィスト？戻ってきて、ロイちゃんとかの方に向かってほしそうなフィストだな、これ。ダウン起動すんなよ。さあ、これ、黒く一瞬で当てたいっすね。いいフリーズ、アイゴレ。アイゴレめっちゃいいフリーズ。これはクロークのタイミングを遅らせることができます。さあ、これ、クロークなしでタウンホール逆にそうするとね、突破することができるんで、めっちゃいいアイゴレだね、今の。ここでクローク別のところで使うことができる。ここからドリルロイちゃん発進ですか？ドリルだけ打って、ラバル、なんか、めっちゃ鬼ミスタップしてそう、これ。珍しいっすね。とんでもない量のラバハウンドが飛んでいきました。さあ、ここからトルネードとかも絡まりつつ、追いラバトームみたいなイメージだと思うんでね、ラバー3体ここでもう溶けちゃってるのは非常にもったいない。ちょっとバルーンが出てくるまでの空間の時間もあったんでね、相当ミスタップしてしまったんじゃないかなって感じですが、さあ、外周部バルーンで囲いつつ、中心部はドリルが貫通という流れ、イエティ出てきて、これマルチ IT までは担当してくれそうなんですけど、裏が相当きついですかね。スケルトンの呪文もあるけど、イエティは壁が空いてるのでどっか行ってしまいました。さあ、スケルトンの呪文を置きつつ、ディギーも折ることはできず。惜しいな。ラバハウンドいるだけです。
ちょっと変わった気もするな、これは。珍しいっすね。プレイングの方でミスするのはなんかね、あんま星さん見ないね。うん。まあ、ラバで結構変わった気がするな、これ。87% ですね。はい、というわけでね、終わりまして、13対11というところでした。まあ、対戦相手も結構ね、時間切れになるようなアタックもあったということで、破壊率自体は負けてるような形ですね。はい。というわけでね、今回こんな感じで終わりたいと思います。チャンネル登録、お願いします。でしょう。